少し熱い、いすま私はティルヴィッツ北方で一人だけの留守番が長かったせいかいつしか孤独なる北欧の女王と呼ばれるようになったいいあだ名だと思うのはやめてくれこの名には虚なしさだけしかない北に長く囚われ 故郷に戻ることさえ叶わなかったこの私を今更連れて行く気そうお前について行ってこの世界を見てみようか待つことに慣れてしまうと待っていたものの価値が失われる敵の選択は慎重にね指揮官姉さんそういえば 確かに姉があもう忘れかけるところだったわ安全な場所から戦場を眺める残酷という言葉以外何も言えないこの感触わかるか戦略目的か法灯を偽装したのにそれが弾薬を撃つためにあるわけではない皮肉だと思わないか 寒いか後でどう料理してやろうか任務をきちんとこなそう任務があるだけでどれだけ幸せなのかそういつか思うようになるだろう任務の報酬いいねあなたのメール <laughs> 羨ましい 指揮官よ戦場にはよく顔を出した褒がい,い裏仕事を長くやりすぎると命の重さをいつしか忘れることになるわ結局あなたも私を従わせることができない無能な指揮官なのか北の寒さと寂しさには慣れたつもりよ今更期待なんかしないわ 軍事委託が完了したようだが次は私にも行かせてもらえないか少し好奇心が湧くんだどんなに強くても相手がないと意味がないが指揮官あなたのために戦うこれは勝利の味これは失敗と恐怖に対する悔しさ チェックメイトよ自滅する者を守れる者はいない北の寒さと寂しさには慣れたつもりよ今更期待なんかしないわ。